中堅な猫。夏になると夜に近所の猫がうちのベランダに来て寝てる。だいたい夜中の2時くらいまで寝て、屋根をのしのし歩いて家に戻ってる。時々ずっと道路の方を見つめてることもある。最近わかったんだけど、飼い主宅のお父さんが夜2時くらいに帰ってくるのね。その猫、夕方にはお母さんが犬の散歩行くのを途中まで見送ってる。そんで散歩から戻ってくる頃に家の前あたりにいる。猫なのに中堅みたいな子で、夜もお父さん帰ってくるのを出迎えてるんだと思う。今は冬だからベランダに寝に来ないけど、夏にその猫が来るのがますます楽しみになった。